はい、それでは第39節始めていきたいと思います。ヴェルディ戦ですね。ヴェルディはですね2位、ただ結構勝ち点が6差ですね。なので今日勝ってね、勝ち点3差に、進めていきたいと、縮めていきたいと思います。はい、布陣はですねこんな感じですね。ハガが、はい、ちょっと疲労がね、溜まっているので、そこに大塚を入れています。では、やっていきたいと思います。はい、ではキックオフですね。さあ、今試合が始まります。コンサドー、できれば先制してほしいところ。本当ですね。オッケー。ね、ベルディ、ベルディ君がね退任しちゃいましたね。本当にね、ここねベルディの帽子かぶってたんですよ、あのベルディ君がね。うん、すごくちょっと寂しい感じですね。まあ顔は確かにね今風ではないっていうあれではあるんですけど、ただ本当にまあオリジナル10っていうのもあるし、あのキャラクターは何のキャラクターって言えば多分結構な人がサッカーのねっていう風にねなると思うんですので、ちょっとね寂しいなーって思いますね。まあ確かにね、あのインスタグラムかな、僕ベルディのアカウントをちょフォローしてるんですけど、あの漫画とかでね出してたので、あれもしかしてとかちょっと思ってたんですが、ね、そうなっちゃいましたね。本当にベルディ君、この場を借りてですけどもお疲れ様でした。折り返せるか、強い。ああ、なんでなんで上げれなかった今。ここで突破を図る、惜しいですね。惜しくはないか。思い切って打ってきましたね。惜しかったですね。一穴。本当でもね、サッカーは鳥がねすごく多くて、ベルディはあれはハゲワシなのかな。ね、まあJリーグ始まった時っていうのは可愛いっていうかどっちかといえばね、なんかこうかっこいい系。多分そういうのをね目指してたのかなーっていうふうには思うんですけど、今はね割とどこのクラブもね結構可愛い路線に行ってますよね。ドーレ君はね絵にしたら結構怖いとマスコットとしては、あの着ぐるみって言っちゃいけないですね。うん、まあ、可愛いって言うんですけど、絵にするとね結構ね目が鋭くて怖いんです。でもねドーレ君はすごくね僕はかっこいいなって思います。シマフクロウのモチーフがいいですよね、やっぱりね。パスを繋いでいく、取り返した。うん、マスコットね、本当にあのでもマスコット総選挙、あれもねどうなんでしょうね。本当にクラブが人気あるかどうか、だからハメの浦和レッズのクラブめちゃめちゃ人気あるけどマスコット人気ないとかっていうのはあれはね逆にかっこいいなって思いますよ。ロングシュート、あのもうそういうの眼中見えんだよ俺たちはっていうね。若干力入りすぎましたけど長い距離でも十分に狙ってこれるということでしょうね。なんかイージーなミスがこんな話してたら多いですね。ベルディサポーターめっちゃ来てんの。そしてここはが通りました。時計はよし、せいや抜けて、さあ行けるか、よし素晴らしいかどうかは別として、まあ素晴らしい。うん、はい、これねトラップしてトラップがね伸びた感じでしたけどね、はい、ゴールに入って、いやーよかったよかった、素晴らしい。
コンサドー先制ゴール、ベルサムニー王様。まあね、一点先制しましたけどね。うん、名前はね聞いたことある。何人かまではね、ちょっとこう思い出せないですけど、この辺から少しずつ中盤の勝負で押されてきているように見えるんですが、いいですね、この辺りは油断すると危ないですね。いいですね、ちょっと良くないね。良くないね。はい、前へゆっくり送ろうという場面です。オッケー、奪いました。うん、この大きなパスはこれ仕掛けましたよ。よし、これを決めた。ゴール、もうなしたんだっていうぐらいね。ここで待望の追加点。ああ、丸二回押しクロス、これ使うんですね。大歓声で揺れています。めっちゃいいじゃんこのゴール。これで2点を追う形になりました。はい、これね、本当に楽な展開になりましたね。そうでしょうね。ただね、一番ね、危険なスコアって言われてるので、ね、それにしても素早い展開から見事に決めてくれましたね。オッケーオッケーオッケー。さあ、コンサドー、今日初めてのコーナーキックのチャンスになります。さあ、選手の動きに注目ですね。ああ。ここは一番乗れます。さあ、ボール収まるかな。おお、惜しい。いやー、何したんすかこれ。強い。コーナー。うん。もう一度コーナーになります。またチャンスになります。攻めの時間帯ですね。いい守りを見せました。いいですね。せいや今の。チャンスになる。これはオフサイドになる。パスに追いつけません。追いつけなかっただけですね。ここは戻します。もう一度ゼルイス、ゼルイス左にさばいて、ベリフボールキープしています。カイムド、うん、横へ運んでいきます。ああ、いい形になった。ああ、この点ね、よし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 、ネットで弾き返した。よし、おっと、ここで前半終了のホイッスル。初めてじゃない、こんなに、なんかいい前半。前半の中盤あたりから急に激しくなりましたね。そうですね。立ち上がりの頃はね、今日は接戦になるのかなと思ったんですけどもね。札幌としては相手が徐々に制裁を変えていくところを、バックヘッド、切り込みましたよね。これが7ミリですね。まず最初に印象に残ったシーンなんですが、前半31分。はい。ダビ、先制点となるシュートを放ちました。シュート。そして前半37分。ああ、今映りました。うん。復帰。もう残り時間が少ないところでしたが、重い重いこの追加点。そうでしたね。シュート前の他の選手なんですけど。リプレイ楽しいな。綺麗に繋がったので、ディフェンス陣も一瞬混乱しましたよね。これもね、惜しかったですね。いい形だったと思いますよ。西谷の。札幌としては2点というアドバンテージもありますし、内容と照らし合わせても有利に見えますよね。はい、では安心してね、後半へ行きたいと思います。前半戦終わりまして2対0。あー、ベルディが前目になってますね。エンドが変わっています。向かって左のエンドから攻めるのがベルディ、反対側右のエンドからがコンサドーレ。あー、惜しい。あれね、こう頭で合わせて、ここからディエゴ前線に、ね、フッキーいたので、現在アシストランキングトップ、今戦っているリーグでも注意です。前線に、ね、フッキーいたのでね、フッキーにこう通ればと思ったんですけど、ちょっとね足りなかったですね。競り合った。ああ、素早く回している。やばい、大事なところ。ここで受けた。まあね、なんとかね、自動昇格、うん、ね、諦めないでね、アタックはねしていきたいとね思います。必要に攻めているんですが、まだ及んでいません。これ勝てばこれはファールの判定ね、本当にかなり開けるなと思うし、負けたらもう多分3位ぐらい、うん、回してゼルイス、
なるのかなと思ってたので、かなりねこの展開は僕も正直予想はしなかったんですけど、いいなって思います。そしてここはゼルイス。いや本当にこの時代はね藤田っていう選手多いですね。確かね甲府にもねいたと思うんですよ。甲府じゃないかな、まあ、鳥栖にもいたでしょ。甲府にもねなんかいたんだ。あー今通れば、さあ来た来た、さあやった、振りじゃない、うわーこれは惜しい。うわー今のは入っていればもう3点差となっていました。いやもうみんなどうしたの、本当に勝ちたいっていうね意識がね伝わってきますね。萩村、うん、コンサドーレこの立ち上がりは素晴らしい。そうですね、まあリードはしていますけども後半の様子を見る限りでは悪くありませんよ。奪い返した、オッケー、ここは砂川、おお詰め寄られました。ちょっとよろしいでしょうか。はいどうぞ。ホーム側ですけどもっと左右のスペースを使っていくよう指示が出ていました。はい、わかりました。なるほど、もうちょっとでね交代の時間かな。かなり強烈な当たりです。放送席カビラさん、アウェー側ですけどピッチ横でアップを始めた選手がいます。やばいやばいやばい、よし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 、変わるかもしれませんね。はい、ベンチが慌ただしくなったという情報が入りました。ここから大塚、うん、ナナミ中盤のプレイヤーです。右にさばいて、おお大塚、え、あー、オッケーオッケーオッケー、さあ、競っていく、あー、なんでそこさ、大きくすくった、ね、絶対詰めたら今ボール取れたよ。ここは誰も走り込んでいません。左からのチャンス、一旦預けます、クロスボール上げてくる、来たんじゃない、ヘディング、よし入れた、ヘディング、3-0、札幌ですね。ここで決めてきました、復帰2本目決まった。いやーこんなに点入るとは、リードしましたからますます戦いやすくなりましたよね。さあコンサドー2点、そして川崎健太郎のクロスに復帰。さあ画面にはリプレイが出ています。さあ3点差のついた試合となってしまいましたがいかがでしょうか。そうですね、いや初めてですね、3-0、その方で差がついてしまいましたよね。おお、ちょっと今のはないでしょう。ファールです。まあ守る側からすれば危ないシチュエーションでしたからね。カードです。スナさんもスナさんも倒れてますね。パワーシュート、全然でかいな。さあ北澤さん、やや距離のあるフリーキックだったんですが狙ってきました。いや位置的にはちょっと苦しかったんでね。苦しいですね、ちょっとどうなんでしょうね、うん、難しいですよね。開きますよ、 OK、 あ、よし、さあ行けるか、あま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 あ、ここでホイッスルがありました。この辺は、ね、何ですね、やはり抜ければチャンスシーンですからね。これはバーより上、狙ってきましたね。そうですね、いいキックでしたよ。わずかの力加減なんですけどね、あとはコースだけでしたね。もう自分がね名手のような言い方池内オーバーラップ読まれた。北沢っていつ引退したんだろうね。あんまりなんかそういう、まあ現役の頃もちろん知ってはいるけど、なんかどうやってやめたのかなって正直わかんないな。あー今自分でも行くべきだったかな。まあでもね、オフサイド、オフサイド、村越翔一郎、うん、ターンを受けて池内、いいですね、藤田、
いいコンビプレーですね。いいですね。おっといいですね。ああ、コーナーかな。コーナーですね。これはコーナーキック。両者ゴール前を固めます。これは入れたかったって言います。セナとエナタイグ状態ですね。動きを考えてみますと、積極的にボールを奪ってよく動いてましたよね。なのでチャンピオン組を果たした上での交代と言えるでしょうね。褒められてますね。あ、まあまあ。インターセプト。お、やばい、やばい。ちょっと誰か行こう、誰か行こう。菅原激しいマークを見せます。ちょっとよろしいでしょうか。ロスタイムは2分です。なるほど、2分ですか。さあ後半のロスタイム。競り合った。いやー。まあこれで終わりかな。ゼルイス詰め寄られました。ベリー中央から持って上がります。いいですね。よし。終了の笛が鳴りました。3-0札幌。素晴らしい。ね、次の試合もきちんと勝って、なんとかね、2年目指していきたいと思います。ありがとうございました。